Merhaba Le Yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Estons'tan bir tane variety show izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim izleyelim. Let's go. A SHOW! Bunun öncesinde bir şey varmış ya. Hmm. Önceki seri izleyebiliriz istiyorsanız. Bayağıdır variety izlemiyoruz ya Estons'u izliyorduk yani. Bakalım o zaman bir süre sonra nasıl gelecek.

でも,も、俺らの中で一番いいやつは、さん太郎って決まってわけじゃでしょこれをどうですかっていうこととか、し、うんた太郎のことも聞いてたり、頭、うん、個人のことをちょっとランキング形式でお聞きしたりとかするんですけども、うんはい、実際この占いを好きというか、普段やったりするメンバーでいうと,新太郎と,と、ね、しんたろうと北斗が、俺もって、しんたろうと一緒にやってもらって、あそう。うん、俺もしんたろうとうそにう行そうってたね。

前にならせてもらった。結果答え合わせしてもらったら、なかなか良かったんじゃないとは言っていただいたり。ああ、なるほど。変わってしまうこともあるみたいな解釈でいいですか。そうですね。嫌なことはね、外したらいいんじゃないかなって。うなるほどね。ポジティブなところだけ受け取って、全部いいところ吸収して。じゃあ、早速、裏をちょっと聞いていきたいんですけども。まず。 ストーンズ6人として、確かに、やった方がいい仕事とか、あと今年の仕事、ちょっとマネージャーも聞いといてね、しっかり。ハマネージャーならかおや。そっちをまず当たり前だ。んでモテるか聞いてて、ストーンズさんっていうお名前を使って出させていただいて、おお名前にジャイさん聞いててね、ジャイさんが聞きましたからね。正直、この名前がアイドルじゃないです。

じゃあ結構この2023年は僕たちにとって結構いい年、うん、<あ>12年に1回って10年に1回って言うと10年に1回って言うと10年に1回うと10年に1回っと年頑張らなきゃうって言う,うなんだよマジで <laughs> ちょってとってと来年頑張んなきゃとって言うことは話してたこれマジでったり前なこと言うけど今年行けば行くし行かなかったら

今ねちょっとね、自分たちの仕事とリンクしすぎてる部分があって、そこでグッといく。そう489。じゃあもう、自信持てるわ。ねえ。るや予想では、深夜番組で大ブレイクか。シ深夜番組で大ブレイクか。俺、マジでなんかいろいろ思い当たるしがあるんだけど。正直ね、このグループのおかんとに強すぎる。パワーバースですね。 あの、パワーバースデー。パワーバースデーの。活動がグループに帰ってくれるイメージがあるんで。ほうほうほう。ほうほうほう。うん。うん。なるほど。今年、今年どうやったらいけます。まず、四月の大きなチャンスを逃さないそうだよね、だから。シングルと同様。例えば、何年は。ストーンズとしての変わり目ですよみたいなのは。で、お願いします。ストーンズさんとしての変わり目は。一つは去年でした。 よく乗り切りましたえ〜マジ頑張ったんです去年俺らマジ頑張ったよな頑張った頑張ったもう頑張った耐えたよね耐えたね去年がちょっと難しい時期だったってことはい本当なら潰れててもおかしくなかったんですよえ〜〜去年が不安でしんどかったから今年頑張ろうねって話まあぶっちゃけ自分らで動いたから確かに確かにまあ来年が実はちょっと歴史の時期で今年にそんなにいかなかったら来年もういいや

乗り遅れるな俺ああーバクしたらない仕事のジャンル感とかなんかあるなんかねー兄見ようか無駄にええ船とか海が見える船とか海が見えるもう俺しかいないんだよ兄おじゃん新タロだね兄ダッシュ…兄ダッシュ島とか…に出てるんですけどもう…兄がんがん船とか海だおろそうだよね兄あとは僕はダイビング好きでま兄その船と海でしょ兄で釣りもやっぱ船と海でしょ兄やせろい いや、今年多分ついてるはずなんですよ <laughs> あそうそれ SixTONES のリーダーを決めるじゃんけんをしてまして毎年変えてるんですうちリーダーを年始に<ー>でそれでじゃんけんってやっぱ運要素が入ってるから年明けに一番最初に勝ったやつが運がいいんじゃないかそいつにリーダーを任せたらいい方向に引っ張っていくんじゃないかっていうことで僕が今年勝って僕がリーダーになったんですよ、うん、でその今海とか船が慎太郎の僕の名人という 素晴らしいじゃあぜひその皆さんで船に乗ってあの新太田さんの運転する船に乗ってなるほどそれとね意がいいんだよ。やっぱり内緒みんなで来ちゃったら僕はちょっとこのグループに新しいルールつってどういううにしたらやっぱ月1回のオンラインミーティングオンラインねいやーうちたやーてれやしかもお前ぜひしかもこんだけ一緒にいるのにオンラインなのがやっぱぜひこれはやっぱどうにしようと今決断しましたここが忙しくて会えなくなるぐらいでね 一日やっぱ朝八時間はいうわよ早、ねはいよい、はいよあと一個聞きたかったんですけどそのジャンケンのリーダー制度ーあるじゃないですかそれってどう思いますかあのスポンズさん皆さん誰がリーダーがいいか占ったんですけど<お>誰もリーダーじゃないって出たどうしてリリアスタイルとしてすごくいいこと言われたけどどうなの <laughs> 誰もリーダーじゃない <laughs> じゃんけんりと言えば最高だとそうね平等だしみんな一緒ですからねみんなリーダーじゃない理由はどういうことなのかまとめるぞとか支配するぞの星がみんなそれもないのでどういう星が多いんですか逆に？いやね、すまないごめんなさい誰だろう本さん、松村さん、そして新太郎さん

運勢ランンキグみたいなはいじゃあですよちょっと今年のうわめっちゃ占ってきてくれてるすでにいのが欲しもんね順番は出してきたんですけどじゃあちょっと最下位とトップの方をちょっと置いといてはいそうですね5位からいきましょうまあもう出ちゃってもいいよ B じゃないけどベスト6には合えるからね当たり前だもん俺はでもここで出ちゃいけないんだよねそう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  今年のまず五位の話題ですけどもズバリ田中さんですまあまあまあ平凡でいいでしょう。あの基本的に田中さん寂しがりのパンダタイプあーもう当たってるねあんちゃんって呼ばれてる言われてねーだろ実は甘えん坊ですでも冒険も好む人ですちょっとこう可愛いところと矛盾したところがあるほど。 強く見せるんだけど、やっぱり甘えんぼです。うん、ああ。人とのつながりをすごく大事にできるっていうのが田中さんです。よくわかります。マン <laughs> ちゃんってね。オッケー。ちゃん。かわいい。かわいい。あの基本今年二千二十三年は、はい、田中さんはド M になる <laughs>、えー。そうなの？もう先生ああ。それは仕事できるのですか。それとも 仕事ですはい。あじゃあなんか体を張るものが増えたりってことなんですか、ね、その通り自分の限界をどんどん超えたくなる年うちに行くでもそれで言うと俺今年はバンバン一発系とか振ってこうとをってたこわっってーー、ね、やる直前でうやりすきませんこ <laughs> <laughs> ほらお前もう聞いて点でもうウズウズしてる違う違う俺のエビ音 始まってるよもう。ただのドエスの方が目立っちゃうほら、目立っちゃう。もう。ユニドエムだなんじゃ。ほとんどドエスがないから。それに克服しろ。そういうお仕事が向いてたりする。ドエムなお仕事って。だから今までも結構多かったの。ドッキリみたいな。ドエムとね、あのね、ガーデニングに目覚める。ガーデニング。ああ。 鳥さん、嘘つかないでくださいおもろ俺がガーデニングに目覚めるいや、おもろいですか、お野菜ですお野菜でお野菜実家、実家そうじゃん、実家が実家にはあるだから、今年のある時から急に日焼けとかしてお前、なんか日焼けしてんねって言ったらいや、なんか毎朝ちょっとさ、田んぼ寄ってんだよこれ、じゃこれトマトがさそれ始めた方がいいってことでそうですね、あの、草木に触るとエネルギーがぐんぐん上がるんですよおーこれ、まだまだ、帰り帰り どうですか?。でね、あの、今年は、ごつい指をしたくなるんですって。してる買いまして今年の頭のツアーに向けて。えっと、指輪を四つ増やします。四つ。ちなみに、これ、つける指で運気変わるんです。わあ、これ。この二つと、あと、こことこうです。ええ、そうなんだ。別に、何の拍手。わかんない。あ、当たったじゃない。はい、はーダー指っていうんです。 人差し指に指をつけると引っ張っていけますね。ああなるほど。なんで今日に限ってつけてねんだよ。スカイツリーでバレないようにしなて。スカイツリーでバレないようにしなあ小指は小指はちなみに言葉とかおしゃべりを表す指なので。ゃゃおおししべべりり というこはトークで皆さんを沸かせるいいじゃないほらお前やりたかったりサバクサバクサポうチキャンわかせてたまにすべってそれでゾクゾクってダメだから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 ダメだかってメだからダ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 メだかかなダメだからダメからダメだからダメだからダメだから

今年は食レポにも挑戦した。<laughs> 意外な一面だから。今年は、ね、なんか肉体改造だ。たさっき話しいと。ててた学でまじで,でラーメンクリしかも裸になってけど、ね、食いでやん、立っていでも。 Neyse abi videonun sonunda daha fazla 6 Tones hakkında, S Tones hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay. Bay.